皆さんこんにちは、横浜リオです。今回はハイアットリージェンシー横浜にまた行ってきました。はい、12月の1日から、15日の間、あとですね5日間ぐらいしかないんですけれども、今ですねハイアットリージェンシー横浜のこちらのハーバーキッチンではウルグアイフェアというのをやっていました。私ね全然ちょっとノーマークで行っちゃったんですけれども、なんかウルグアイっていうね南米の国、ちょっとねこちらを私も調べましたけれども、こちらのね国のお料理を今回企画されているということで、定番のお料理もありましたし、お肉などもねもちろん あったんですけれども、なんかウルグアイのねいろんな独特なお料理もあったので、そちらなんかはね楽しかったですよ。温かいお料理もですねやっぱり充実しておりまして、本日のパスタはねクリームのキノコのパスタだったのかな、すごく美味しかったですね。でこちら の, パイはねウルグアイ料理のなんか代表的なものなのか、まあそんな感じのものでですね、こちらはウルグアイ料理のあったかいものがね固まっておりました。はい、そしてねお料理を取ってまいりました。こちらのラム肉がですね今回初めてぐらいのですね分厚さでご提供されておりまして、これがすごくね柔らかいんですよね、すごく美味しいんです。そしてこちらはですねウルグアイ料理をですね今あったかいものを取っていただきましていただくんですけど、このねパイもこのお肉はねちょっとね普通のものと何ら変わらないような気もしましたけれども、独特のものなんでしょう。この日の、本日のパスタがですねキノコのクリームパスタでした。これも美味しかったですね。でこちらのパイがね先ほど取ってきたパイなんですけれども、これなんか独特のウルグアイ料理なのかな、これねビーフをなんか煮込んであるものが中に入っていたんですが、こんな感じですね。スパイシーでねこれね癖になりますね。これ2つ食べましたね、美味しかったです。はい、そして私もですね少しデザートもね取ってまいりました。アイスクリームはですねやっぱりねこちらでは定番ですので、もう絶対このね美味しいアイスの4種類必ず食べていただきたいと思います。でこちら今回ですねアイス好きの友人と一緒に行ったんですけれども、その子もねこちらのアイスとっても美味しいということでお墨付きをいただきました。はい、今日ですねランチを一緒に行ったねお友達がお土産に持ってきてくださったんですけれども、なんかね大倉山、横浜のですね大倉山になんかねこのカヌレと焼き菓子の専門店という、こんなねおしゃれなお店があるそうなんですね。でこちらねもう私いただいてですね箱を開けた時にもうこれは皆さんにお見せするしかないと思いまして、ほら見てください、素晴らしい、もうかわいい、これはもう女子が大好きなやつですよね。こんなお菓子、しかもねこれねすっごく美味しいんですよ。もう一つ一つがナイフで切りまして、その断面をなんで取んなかったのか忘れてしまいましたけれども、これね本当に美味しかったです。もう一つ一つがねもう一回食べたいなっていう感じでした。今回もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。